はい、こんばんは。こんばんは。一つの漫画作品を取り上げて1時間徹底的に語り合うベース漫画は司会の大月孝弘です。ささみにあいです。今回のシリーズもね、はい、なんとか最終回でこぎつけました。なんとかいろいろありましたけどもね。何か、いや今回いかがでした？今回も楽しかったです。それからそれだけ、いろんな、なんか回によって本当に全然色が変わりますよね。まあ、だいぶ幅が出てきましたね。番組としてね、まだまだ続けたいと思いますので、よろしくお願いいたします。というわけで今回のラインナップをご紹介します。はい、こちらになってます。まず初日、藤子不二雄 A 漫画道、そして2日目、サイモン・フミ東京ラブストーリー、昨日ですね、ハロルド作石ベック、そして今夜最終日、原作カリブマレー、作画田中昭夫ボーダーとなっています。はい、もう最近漫画屋もね、ラインナップによく見ると非常にいろんな意味があるというね。今回も東京ラブストーリーと合わせ技で今日見てたら非常に面白いんじゃないかと思いますけども。楽しみです。はい。というわけで、今日のゲストご紹介します。はい、この方です。今夜のゲストですね、北野誠さんです。はい、はい、どうぞ。はい、どうも、こんばんは。どうも、ご無沙汰しております。どうも、その節はいろいろありがとうございます。どうも、はい、本当にご無沙汰です。ご無沙汰ですね。漫画をご覧さんでまだ続いてますけども、はい、ボーダーいかがですか？いや、好きな作品の一つでしたね。なるほど。1986年ぐらいですか、ちょうどあのなんかもう大型ディスコとかあって、はいはい、ちょうどあのその当時流行ったのが女の子ワンレンのボディコンとか、ああいう時代ですよね。東京やったらマハラジャとかね。そうそう、キングアンドクイーンとかそういう世界でしたけど、そういうところには行ってなかった。あのどっちかというと乗り遅れたんかな。まだ売れてなかった。それは売れてなかった。お金もなかったから乗り遅れたから、ちょっとあんな見ながらムカついた時にちょうどこの漫画がジャストフィットしたから、ね、八塚さんの位置にあったわけです。あった。なるほど。お金がないって寂しいなと思ったもん。お前ね。はい、じゃあその辺の恨み含めて今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、はい、というわけで、はい、レギュラーのご紹介です。紹介します。はい、漫画家の石川純さんです。どうもこんばんは。おーす。いやー、今回はちょっとあの個人的にいろいろある作品が多くて、まあね、ちょっと疲れますが、いえいえ、まあ最終日なんとか頑張りたいと思います。はい、これからですか？これから。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、続いて作家の岡田敏夫さんです。こんばんは。よし。昨日までね、なんか心にもない笑顔をやめようと思ったんだけどね、さすがに評判が悪い。あの高校の時の友達から岡田笑えっていうわずか6文字のメールが来て。心があればいいんですよね。あんたが言うかい。俺愛ちゃんを見習って心にもない時にもあんたが言うかい。タイミングで笑顔、まあ、そうそう、ふーんっていうのが鼻から抜けるふーんってのさ。続いての方。俺もうなしかよ。都合の悪い時はそういう仕組みで。はい、はい、漫画コラムニストの夏目房之助さんです。はい、こんばんは。今回とにかく一作だけ決まんなくてね、なかなかね、間に合うのかなと思ってたら決まったらボーダーだもんね。これも天の廃材ですね。そうなの？そうなんだ。いや、そういうことしてみましょう。大月の廃材じゃない。ノリノリです。86年にさ、この匂い立つような話をよく書いたよと。俺はね、全部読んで感動しちゃった。いや、すごいですよ。よろしく。はい、よろしくお願いいたします。というわけで改めて、今日の作品ご紹介します。こちらです。今夜取り上げる作品はボーダーです。1986年から漫画アクションで連載されました。作者のプロフィールと作品のストーリーを VTR でご覧ください。はい、原作のカリブマレーは東京、作画の田中昭夫は宮城県に生まれました。共に小池和夫の劇画村塾に学んだ後、二人で手掛けた作品にはアホーマンス、ボーダーがあります。社会的な問題意識を特徴とする作風、熱烈なファンを持つ二人です。とあるボロアパート、その元共同トイレだったところに寝起きする一人の男、ハチスカ。そして同じアパートに暮らし、ハチスカを先輩と慕う久保田。二人が初めて出会ったのは中央アジアの大地。互いに日本を脱出し、生き方を模索する旅の途中だった。戻ってきた二人を待っていたのは、多くの人々が実体のない金に踊らされていた
バブル絶頂期の世の中だった。社会に適応しようとしない八塚たち、漫画ボーダーは彼らが巻き起こす破天荒な物語。とにかくこのコンビ、金もなければ働く気もない、まさに行き当たりばったり。ある時は日当10万円の怪しいバイトに飛びついてヤクザの抗争に巻き込まれたり、またある時は金もないのに銀座の高級クラブで豪遊して飲み逃げしたり、まるでやってくるトラブルを楽しむかのような瞑想の日々。しかし八塚たちには守るべき生き方があった。どんなに困っても納得できない金は受け取らない。筋が通らなければどんなにいい女でも抱かない。何者にも属さず、地位や名誉、常識にとらわれず、ギリギリの境界線を走り続ける八塚たち。彼らは自らをボーダーと呼ぶ。イメージだけが肥大したバブルの時代に強烈なアンチテーゼを投げかけた漫画ボーダー。あなたは八塚たちの生き方に何を見るだろうか。はい、 BS 漫画やわでは皆さんからのご意見を募集しています。好きなキャラクターや場面、作品にまつわるエピソード、番組への感想などどんどん送ってください。ファックス番号なんですがいつもと違います。気をつけてください。 03-5455-6010 03-5455-6010 となっています。いつもとファックス番号違いますので間違えないようにしてください。ホームページは www.nhk.or.jp/manga/になっています。携帯からも受け付けています。その場合はスラッシュをつけてください。深夜ですのでくれぐれもお間違いのないようにお願いします。では早速届いているファックスとメール紹介します。岐阜県のボヘミアンクライング渡辺さんからいただきました。ありがとうございます。この作品を取り上げてくれて嬉しいです。初日のラインナップを見た時からアドレナリンが上昇、暑かった頃を思い出して叫びたくなりました。人は皆一度はボーダーラインを超えてみたいと思うはずです。八塚になりたい、3000円の部屋に住んでみたいという熱いファックスですね。はい。それから、ユタナッチさんからいただきました。人生を変えた10作を挙げるならば、間違いなく上位になる作品。後半の破綻も含め、限りない熱を感じます。これを連載で読むってどんな感じだったんだろう。八塚も久保田も木村くんも、それぞれがある意味男の理想像だったのでは、というメールですね。それから、白芸さんからいただきました。貧乏な学生時代、この漫画にハマりました。時代はバブル真っ盛り、自分は貧乏で、借金まみれのくせに当時流行っていた大型テレビ、コンクリート打ちっぱなしのマンション、ワンレンボディコンのお姉ちゃんに憧れる私の精神はあちら側であることに気づかされました。本作はいろいろと考えるきっかけを与えてくれた大事な漫画でした、という。いずれも熱いです、大月さん。はい、熱苦しいとも言いますがでもあれですよね、ハイちゃん今回、はい、ボーダー結構気に入ったんですよね。私好きですけど、ね、同じダメ男なら島工作よりこっちの方がいいと言わなくてもいいかでも本当本当そうです。八塚のがまだいいと。大月さん楽しそうね今日。いやいや、そういうことはないですよ、ね、本当今日は。もともと俺ね、最終回は俺司会変わるって言ってたのあ、言ってました、ね、あんなに語りたいんだったらこっち来いって言ってたのね。いやいやいや、まあじゃあせっかくだから、じゃあ口火切ってくれたから岡田さんから行きましょうか。あ、鳥から、はい、ね、口火切るのは問題あるんですけども、うん、嫌いなんですよ昔からよくわかってます、うん、ボーダー嫌いでね、嫌いなのにね、うん、多分俺も連載の時に読んで単行本も買って、うん、この豪華本も買ってだから本当に何回も読んでね。それ どうして嫌いなの。多分だから嫌いっていうのはこの感覚が分かって引き込まれそうなのが怖いだと思う、うん、自己防衛みたいな、うん、あとね、うん、なんかね、
この中に出てくる、まあ、後で何回も出てくると思うんですけど、あちら側とかって言い方あるじゃないですか、うんうん、そのあちら側とかそういう言い方に、ね、もうどうも馴染めなくて、あなんかねそういう考え方って安直な反骨精神みたいで嫌いだって思いながらも、読んでる最中は俺も熱いんですよ、うん、読んでる最中は明らかにハチスカの側に心があるんだけども、そうで読み終わった瞬間にやっぱり俺これ嫌いだって思いながら本棚に直して、うん、2,3 にするとまたこうちょっと見出すっていう、なんかそういう不思議な作品ですよ。だから、嫌いなものって普通読まないじゃないですか、うん、なんでこんなに、ね、何度も読んだのか分かんない。でもやっぱ今回読み直してみて、こう見終わった瞬間にやっぱ俺これが嫌いだって思いましたね、うん、あちら側はやっぱりちょっと恥ずかしいよな、うん、いやこれさ86年じゃない、うん、そうです、86年であちら側こちら側っていう世界は、あちら側とこちら側と2つしかないっていう考え方、いくらなんでもちょっとすごいよね。いや86年だよ。だから当時多分読まれた人、僕も20代でしたけど、金ある側とない側の差がすごい出てきた頃でしたからね、うん、だから持ってるやつはすごい派手な車乗ってええお姉ちゃん連れてやったかいう世界で、うん、持ってないやつはなんかもう、もう今でいう負け組みたいな感じがあったから、うんうんうん、だから逆に言うと20日の言うあちら側こちら側っていうのが、20代の金ないチームには、うん、あいつらはあちら側やっていう分け方がすごいしやすくて、うん、言い訳にもなって、ほんでなおかつこう熱く語れるものの代表の作品やと俺は思うけど、うん、その当時はでもね、僕らその頃、僕らって言い方、僕と北村さんが同じ生活とか分かんないですけども、そこそこ別にここまでひどい生活してないじゃないですか。してないな。3000円の3000円生活してないな。だからあちら側って言われるたびになんか劣等感覚えるでしょ、はいはい、だからこの本の中で攻撃される豊かな側に自分がいて、うん、でこういう純粋なボーダーな言い方してないんじゃないかっていうふうな言われてるみたいな気もし、いやでも今読んでもやっぱ改めて思ったけど、暑いよね、うん、この頃のカリマリさんはめちゃくちゃ暑い。いやこの頃ね、もうすでにこういう暑さはなかったんだよ漫画界には、うん、そうなかったでしょ、これはね、俺はねカジオレッキだと思うんだよ。巨人の星書いてた頃、はい、巨人の星はもうすでに穴黒だった、はいはい、ボーダーもボーダー帰って86年にこのあち世界をあちら側とこちら側に分けるっていうやり方は、うん、やっぱすでに穴黒だったんだ。穴黒だったでしょうね。穴黒だったんだけど、カリブは本気でやってたんで面白かったんだよ、うんうん、ね、いやでもカリブさんはちょっと待って、昔ね、はいはい、この中にほらアルフィーと、ヒロカネを思いっきりバカにしてるじゃないですか、はいはい、だからいわゆるニューミュージックってやつ、大政翼賛会って書いてニューミュージックってルビー振ってやるんですよ。この人間交差点やろうって名セリフが、当時さアルフィーの坂崎がオールナイトにやっててさ、うんうんはい、俺結構ある日はちょっと弾けないけど、うん、坂崎面白くて好きだったんだよ、はいはいはい、でたまたまアルフィーのロードマネージャーが昔から知り合いだったんで、うん、一回気に入ったことがあったの、うんはいはい、でいやその後面白かったよってカリブに言ったらね、訂正しろって訂正しろ、アルフィーがね好きだとか言ってたらね付き合えないっていうか、いや俺は別にアルフィーが好きじゃないけど、いや坂崎のオールナイト日本面白かったよ。でも何とかルビー出てきますよ、商業音楽でアルフィーっていうのが出てきますからね。そのぐらいね、アルフィーはね、アルフィーじゃない、カリブマレーはね原理主義者だったんで、この頃からだからもうこの人の中では本当にあちら側っていうのはその当時、まあ言っとこうかなじゃなくて本当にあったわけでしょ、うん、壁がね、熱いよ、うん、ただ当時の状況で俺思い出して言うと、やっぱ俺ひいき目かもしれないけど、カリブさんどっかそれもう笑われてるっての分かりながらやってんだよね。もちろんそうだよ、うん、当たり前だけどね、うんうん、いや分かってなかったらね、やっぱりオールナイト日本が面白いって言っただけで訂正しろとは言わないでしょ自分にしてもこの価値観に準じようと思ってるわけですよ、準じて生きていこうと思ってるわけだから、いやだからその価値観に準じようという、 こう熱意が、うん、この漫画をこうものすごく厚くして面白く僕はしたんやと思うんですよ、うんうん、だってそんなアルフィー好きやからって友達辞めるとかいう話にならないでしょでも本気だったよ。いやでも分かります。だからあの当時はフュージョンとかニューミュージックとかなんかいろいろ出てた時に、なんかちょっと軽い音楽が好きやとかいう形になるじゃないですか、うんうんうん、ましてユーミン好きなんて殺されたやろね。そうやね、うん、絶対そうそう、自分も必死ですよね、ここにとどまろうっていう、うんうん、そうそうそう、なんかねテレビ見てる人はボーダー読んでるか読んでないか分かんないけども、うん、ここで熱いって言うじゃないですか。そうすると熱いっていうのはいい漫画っていうふうに思われるかも分かんない、うん、まあいい漫画なんですけども、
鬱陶しい漫画でもあるわけですよ、この熱さがちょっと鬱陶しいところもあり、 でも読んでるのすごいなんか惹かれるところだって、反骨とかね、うん、こう反体制なんて本当にね、なかなか読めないですよ、おまけに叙情的でしょ、うん、なんか言ったらほら、なんか日本人的 そのなんか良さみたいなんで、うん、必ず桜の満開の木の下で何度か男が人生を語り合うっていう、ちょっと昔の俺たち の旅の、うん、なんか鎌田敏夫さんの脚本を思い出すから、鎌田脚本の俺たちの旅か、そう、俺はちょっとそこにダボったりとかしたりするわけよ、そう言われると急によく見えてくるしまった好きなんだやっぱり、でもなんかそういうのってなんか今そうか、このね、それが先輩のやり方なんだとか、桜の満開の木の下で語るちょっと叙情的な牧歌的なことを、男の古臭いロマンチックなセリフっていうのは、その当時は なんとなくこう、そんなこと言う人が周りにいなかったのもあったんやと思うねんけど、もういなかったんだよね、もういなかった、もうすでにいなかった、だって80年代の初めはもういい加減全部相対化されちゃってね、そういうこだわりはもうないんだってなってたところにこれぶつけられたから、結構メールなんか来てて読んでてもやっぱり当時まさにその北野さんぐらい、我々からちょっと下ぐらいですよね、おそらく学生ぐらいでバブルを謳歌し始めた世代で、でも横でなんとなく気になってたっていう人たちやっぱいますよね、だから復刻されたんだと俺思うし、ね、これもう70年代 の、うん、考え方なんだよね、そう70年代を経てきてる人間の考え方なんだよ、うん、で80年、それも86年までなってさ、これをテーマに持ってくる漫画まずなかったんだけど、だからあの頃でもね、あの頃リアルタイムで読んでて、今時あちら側はいくらでも恥ずかしいだろうと思って俺は読んでたんだけど、それでも毎週俺楽しく読んでたのは、やっぱりね、もうこういう時代じゃないと思いつつ、でもその価値観っていうのはみんなこういう心持ってるんだよね、はいはいはい、捨てちゃいけないっていうのを持ってて、はいはいはい、でも世間の価値観は、それとは違う方に行きつつあるっていうのを分かってるんで、これが案外こう共感を得て読めるんだろうね、うん、だから熱く物事語ったりとかそういうことを良しとしないもう時代だったでしょ、すでに、ね、それもかっこ悪いかっこ悪いっていうか、なんか酒飲みに行って男同士が一生懸命議論してるより、やっぱり綺麗な女子連れて飲みに行こうよっていう時代でしたからね、もう白系だったのかな、石川さんのさっき言った梶原一騎っていうのはね、すごいよくわかります、だから巨人の星もあの当時すでに漫画の中でもこんなことを言うと古いと言われるがとかこう古いなんてはない、本当真実はいつも真実なんだっていうやつで、それを僕は子供で読んだ時は巨人の星に痺れたはずなのに、うん、これを読むとなんかね、巨人の星みたいに素直に入っていけなかったけど、なんか今俺たちの旅って補助線が与えられた瞬間に、ね、急にありになってしまって、いやいや俺生番組の生放送中でなんか今転校したよ、ね、中村正俊さんのやってたパターンですよ俺は就職しなくて俺はこの八塚さんの顔が嫌だっただけかも、夏目さんはいかがですか、うん、いや、うん、なんか皆さんがお話してることはですね、だいたいその通りでですね、あんまり口を挟むあれがなかったんだけど、ただカリブマレーさんが自覚的にそれをやっていったっていうのは事実で、なぜかというと、これ70年代だったらマジにやるんですよ、で一応お笑いになってるということね、ドタバタ喜劇にしているということがまず一つで、なりきてるかどうかは別として、もう一つは絵が変わっていくんですね、それとですね、テレビドラマで言うとね、これ例えばね、傷だらけの天使とかね、うん、最初よく分かんないんだけど、この年上の男と、はいはい、まあ勝ち塚と久保田の関係ね、バディものですね、そう、はい、よく分かんないんだけど、これ兄貴ってやつなんだよ、ね、そう、その流れなんだよ、だからそういうの流れ全部持ってて、それをやろうとしてんだけど、なんせ80年代後半だからよく分かんなくなってんだよ、でね、あっちとこっちっていう価値観でいうとね、同じ時期に上条敦の遠いっていうのがあるんだよ、あれもある意味あっちとこっちなんだけど、あれはね、非常に巧妙にあっちとこっちが混ざってるっていう状況、まさに80年代後半の状況を書いてる、でもね、これは70年代の価値観でそれを書いてるわけだからね、そこがね、だからそれをね、俺が一番感心したのは、外国 の流れ物が帰ってきたっていう、そこから始まるんだよね、うん、はいはいはい、これは、ね、70年代の初期だったら外国に行って終わるの、行ったのが帰ってくんだよ、そう、革命論になるんだか、うん、ただ出らしねなんだか分かんないけど、うん、とにかく行って終わるの、うん、とはね、帰ったとこから始まるわけだから、そこで自覚的で、うん、しかも二度と出ないんだよ、うん、っていうことはね、ここに踏みとどまってやるっていう、ね、意思はあるわけだから、それは自覚的なんだ、だそこはね、最後までそれをやり通したっていうのは、いろいろね、途中でほら結婚したいとかさ、いろいろ言うじゃない、はいはい、で揺れてんだけどね、最後まで行ったっていうのは俺感動したね、それはやっぱり
これを書いた時点でさ、カリブはもう結構いい年だったっていうのはあるよね。まさに40ぐらいでしょ。そうそう、カリブ、今のね漫画は、まあ、俺たちの世代のニューウェーブと言われた世代が作っていったものがベースになってるんだよね、でカリブもそのニューウェーブのうちの一人ではあったはずなんだけど、そのニューウェーブの中では一番年上だったんだよね、カリブは当時関川夏夫とカリブマレー、それから俺石川純と、まあ、矢作俊彦と、4人をなんか一つのグループに入れてたんだよ。なんか新漫画党みたいな。よくわかんないんだけど、ね、これよくわかんないんだけど、そうかなと思いつつ、まあ、言ってたんだけど。本人は自覚なかったんですか、あんまり。俺はその矢作が入るっていうのはよく、まあ、矢作もまた元漫画家だっていうのあるんだけど、よくわかんなかったんだけど、別にもっと入れてもいいじゃんとか思ったんだけど、まあ、カリブはその4人を、グループに入れてて、でもね、まあ、関川とちょっと話した時には、まあ、ってすごい昔の話なんだけどね、関川と話した時にはカリブは俺たちのグループじゃないっていうことを言ってた、カリブは一つ前の世代だ、まあ、残りの、まあ、矢作はそんな付き合いなかったか分かんないけど、俺とか関川とかその他の、まあ、当時ニューウェーブって言われた連中とね、カリブとは、まあ、2、3歳とか、まあ、3、4歳とか違うんだよね。その頃70年報の前に青年だった世代なんだよ。そうするとね、やっぱりちょっと違うんだよ。で、関川は俺たちは、なんていうのかな、俺たちはこれから作っていく世代で、カリブはもうできたものを中からこう壊そうとしている世代だっていうのもちょっと言ってた記憶がある。だから同じグループに入れられるのは迷惑だっていうニュアンスはちょっとあったんです、関川は。だからね、カリブが思ってるこう価値観とね、微妙に違うとこあったんだよな。それでこのボーダー書いた頃も40前後、ちょうど40前ぐらいですかね、前後ぐらいじゃない。この頃だともうね、まあ、ニューウェーブも落ち着いていろんな、足ついたものを書き始めた頃で、でもカリブ地に足ついたもん書かない、地に足ついてないものを書こうと当時したんだよね。地に足のついてものないものを書こうとしたんだけど、さすがに40だから足ついちゃってんだよね。その辺がね、地に足つかないものってどういう意味なんですか。どういうって言われると難しいな。流れ物みたいな、ライカローリングストーンみたいなこと、まあ、まあ、そのアウトローの世界ですよね。メーター振り切るようなってこと、この間言ってみたいな。さっきの話でいけば、海外に行っちゃう話、海外に行って終わっちゃう話じゃなくて、その後のものを、書くんだけど、その、帰ってきてからの話なんだけど、ハチスカの意識はまだ海外行く前とそんな変わってなかったりさ、ちょっとその辺がね、俺読んでて俺はすごく好きな作品ではあったんだけど、なんかね、こう統一感がない感じはあったんだよね。海外行くことがこの段階ではもうそんなに、その前の世代みたいにまさにいろんなボーダー体ごと超えていくみたいなことしなくてよくなって、沢木耕太郎になってたんですよ、悪い意味で。だから帰ってくんですよ。いや、っていうかこの時代には OL が行ってるんだよ。そう、もうすでにガンガン海外行ってるわけだから。そうや、この頃はもうあの円高ドル安とかでもガンガン海外行きなさい。だから行くどこじゃなくて、だから戻ってくんですよ。でも俺が興味深いのは、その40のカリブマレーの原作で当時30歳ぐらいの田中明が書いてるっていうのがね、非常に興味深いんだよ。そう、絵と原作にね、微妙にね、田中明うまいから、でしかも器用だから書けるんだけどね、匂い立つように書けるんだよ。だけどね、微妙にずれてくんだよね、これがね。これ1巻目のね、はい、1巻目の一番最初のアジアですか。さっき岡田が言った、こんな中道アジアはないよってさっき映ってないで言ってたんだけど、これこのシーンがね、これが冒頭ですね、放浪してる、アチツカが放浪してるイメージシーンだ、ベルセルクみたいな。これは中アジ、こんな中アジアないよって言えばないんだけど、これがカリブにとっての海外なんだよね、放浪すべき海外というイメージなんだよね。だからそれも多分ね、田中明夫の意識の中では海外ってこれじゃないよね。違う、多分その辺の、ね、うん、その辺の違和感がね、ずっとなんとなくあるんだよな。それはあれですね、今北原照久さんとかあの辺の世代の人らが
頭の中で思ってるアメリカってものすごい豊かで光り輝いてるじゃないですか、うん、でも僕らにとってアメリカって割と日常生活の延長線にあるのと、うん、あれと同じようなもんなんですよね。僕はね、うん、でもね、あの恥をさらすようですけど、87年の3月に大学辞めてますよ。でちょうど86年の秋ぐらいからもうこのままいったら6年40代なんだなと思って悩んでた時に読みましたよ。何度も人生を変えた。うん、ある意味そうかもしれない、うん、これダメだと、うんうん、自分の周り見てもね、うん、このままいたらそれは本当にあっち側になっちゃう、うん、であっち側に僕もだからね、今回聞きたかったのは、面白いな、どっちかっていうとそのボーダーに出てくるこのあちら側とかこちら側の価値観って、うん、あの大学でいうとその苦手な先輩、うん、ちょっと上の全教頭とかの影響を受けとかで、うん、なんか苦手でこうるさくてでもカリスマ性があってでアウトローでっていう先輩じゃないですか、うん、だから僕とか大月さんの世代は苦手なんじゃないかなと思ったんですけど、個人的にはその職場でも一番の敵はその世代でしたよ、うん、今でもそうだけども、でもそれと彼らの持ってた問題意識別だと俺は思ってたから、あ、うん、あでもそうか、僕らよりそうか、カリブさんちょうど僕ら10歳ぐらいだから、これだけじゃないけど、例えばボーダー何度も読んでね、うん、それこそカリブさんの言われた持ってるんだけど、うん、まだいっぱいうちにあるんだけどさ、有り金持ってやっぱ競馬場行きましたよ。有り金持って、いやだから途中で競馬場でほら、いやずっとレース見て100万円を一点買いして当てたりするやんか、さすがにそこまで金なかったけど、うん、1億になった一レースで100万になりました。ああすごい、ね、これでやめていいなと思った、うん、やっぱそれは全部持っていくということが大事だったんですよ、うん、俺あんまりそういうふうな書き方しない、もともと今でもそうなんだけど、うん、その時はやっぱなんか煮詰まったんでしょうね、うん、だからその分研ぎ澄まされたから当たったのかもしれないけど、後にも先にもあんだけ当たったのは僕47年来たあれしかないんだけど、でも男って基本的にこういう、あ、まあ、岡田君は分からないけどアウトロー的な生き方憧れるよね、一度は。そんなことない、うん、いや、あ、それもちろんそれはね青春時代あるんだけど、そういうんじゃないんだな、うん、説明しちゃうと。なんかでもこの時代にね、うん、あのどういうディテールでどういうテイストで書いてあるかは別にして、あのはっきりとボーダーラインを引けるっていうことがあんまりなかったんだと思う、うんうん、ボーダーラインそのものが曖昧なんだっていう時代だったからさ、俺それが気に入らなかったのよ、うん、あのねこの時代っていうのは気に入らなかったよ、気に入らなかったそれが、だからそういう人のに対する吸引力があると、うん、あったんだよ。あ、そうなんや。だから遠いとかで書かれた世界ってどちらかというと、あちら側とこちら側はボーダーがなくて、こちら側を積み上げた上にあちら側があるんだ、つまり日常性を積み上げた上になんか虚構の世界はあるし、虚構の世界行っても案外日常的なものでできてんだっていうやつじゃないですか。でもこのボーダーってそうじゃなくて、はっきりと線があるんだ、ニューミュージックは聴いてはいかんっていう説教が入ってて、これは結構衝撃は衝撃でしたよね。だからなんだろうな、そんな説教はいらないって思いながらも心のどっかで説教を求めてるから嫌でも読んじゃうんだろうなと思う。いや俺はもうね、あの俺ある日はつまんないけど坂崎のオールナイト面白いんだからいいじゃんと、うん、当時はすでに思ってたけどね、うんうんうん、石川さんは俺から見たら当時あちら側だったんですよ。ああ、うん、ある意味でもちろん面白かったんだよ、フォローするわけじゃないけど、でもやっぱりあちら側の人だなと思って俺見た。休みの時にテニスするような漫画家はあちら側ですよ、ね、それは間違いなくあちら側ですよ、うん、で女子高生はめらしてチャラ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 グラビ出てるわけですよ。それはもうあちら側じゃないですか。それはもうあちら側以外何もってないですよね。何急になんか変わってるんですけど。いやいや、あの分かるよ分かる。だからそのなんかその80年代の時にそのもうだからテニスやって女子高生と遊んでるなんか、それはあちら側以外何もんでもない。腹立つわ、ちゅうやつでしょ。いわゆる体制が圧倒する。でもね、我々の世代でね、86年ぐらいいったらあちら側だよ、そりゃ。そう、当たり前なんですよ、うん、まあ、当たり前なんだ、だ楽しいもんだって。だからそれはいいんですよ。だから大学卒業して大企業入ったのに11ヶ月辞めた時点で、うん、結構こちら側にいたはずなんだけどな。うん、それは明らかに8つが側に、ね、入ったのだろうね。だから僕は改めて考えてやっぱ影響は受けてるよね。でもこのあちら側とかこちら側っていうのはこの漫画全編読み通さな、これ今テレビでしょ、分かれへんでしょうね、うん、まあ、うあちら側、まあ、だから僕もこのもう一つ前の言葉で言えばそれはもう体制側であり、ね、資本主義の倉庫でありね、まさにね、うんうんうん、でもそれはもう苦しいじゃないですか、それ自体が。石川さんが見せた絵があるでしょ、うん、最初の一番最初の、うん、あれが象徴してんだよ。あんなもんないんだからさ、そう ないんだよ。でしかもね、要するにわけわからない、うん、混沌、うん、混沌でカオス、それが外だったんだよ。でそれがこちら側の後ろにあるんだよ。この中に出てくるあのイメージなんだよね。そうそう、あのサーカスあるじゃないですか、うん、サーカスで行ってて、はいはい、あのサーカスも現実のサーカスの人から見たらなんかちょっと怒り出すような、でも俺泣いたよあれは、うん、いや分かる。だから
あの異なる人って書くあの移民っていうか異人幻想みたいなのってありますよね。だから本当はサーカスにいる人はこういうこの世の中には いられないまれびとであってほしいみたいな考えってあるじゃないですか、はいはい、それがなんかねもろに絵で描かれるとなんかあれだよね、岸和田博士の人間爆弾みたいな感じが出てくるんだよねだいや今時これありですかって今時のサーカスはなんかもうひょっとしたらタイムレコードあるかも分かんない世界なのに、うん、だそれを本気でやってるのは民族学だからさ、うん、それしょうがないよ、俺に言われても、うん、見直ってるぜおい見直ってるよねいやでもなんか赤嶺さんの世界はそのさっき言った混沌とかカオスのね、うん、世界がすごいこう楽しい居場所の一番いいところなんでしょ、うんまあ、本当はそこが人間の本質であって、でそれを整理無理やり整理しちゃったあちら側には大政翼賛のニューミュージックしかないっていうわけですよ、うんそううんまあ、価値観ははっきりしてるよね、うん、初めてね初めてカリブマレ見た時からねもうはっきりしてたもん姿勢は、うんあもう最初から言葉では言ってなかったけど最初から向こう側とこちら側では世界は、うんうん、でも直球もう一本やり、うん、結果味方かなんだよね、うん、だから石川君はどっちなんだっていう世界でしょ、うん、そう何書いてもね、まあ、ここにもいっぱいあるけど、うん、ライブオデッセイとか、ね、とか青の時代なんだっけ青の選手とかね、はいはい、もう剛速球 で、ね、ストーリーをこうちまちま設定を工夫したりとか、ね、しないもう頭からゴーッと、うんもう失踪していくサイドにエピソードができていくっていう作り方なんだよね、うんうんうん、この やり方変わってないでこれもねそう剛速球に見えないけど実は結構な剛速球なんだよね、うん、こう150回ぐらい、まあ、3年ぐらいやったんだけど、うん、週刊誌で3年ぐらいやったんだけど週刊誌でねこの剛速球ずっと続いてるのはすごいよな、うん、いやすごいでしょはすごいわと思って、うん、やっぱりねそれは俺感心するよ、うん、やっぱりね腕力があるんだよ40だよこの時誰と組んでもその書き手がねそうそうそう、うんそうやっぱカリブさん前に出ちゃうんですよいやだからねボーダー書いた後ぐらいで川口海さんと組もうが誰と組もうボーダー終わった後ぐらいでほら天使派寮っていうのスピリッツやったじゃないですか、うん、であの頃のスピリッツって言っちゃなんですけども小学館のおしゃれ漫画雑誌でしょ、まあ、ちゃらけた雑誌ですよ、うん、当時はそこにねなんかねまたね資本主義を打つような話書いててねでもう漫画書いてるの女の人ですよ、うん、でもいきなりもうカリブ世界へこうダーッと入ってでボーダーとほとんど似たような設定で似たような世界当時40でこれだけの作品でねずっと剛速球投げてるのはね、うん、もうあのランディ・ジョンソンぐらいしかもいないっていう世界よはっきり言うと今でもそうなんだよいや去年だった今年だった去年か、うん、あの江口さしと組んで漫画アクションで連載やって、うんうんはいまあ、江口が落としまくってすぐ終わっちゃったんだけどもうね打ち合わせの段階から江口から散々聞いてたけど、うんもうカリブマレーの剛速球にもうこれね聞いてるだけであこれはついていけないわと思ってもうでも江口さん言えないんだよねきっとな説教を食らい続けて、うん、すごいなカリブは、うん、江口が原稿を落とすっていうのが分かんないんだよ、うん、理解できないなんでお前は仕事しないんだっていう説教を食らわせるわけだよ、うん、そして江口は別にサボって俺はサボってるわけじゃなくて俺は俺なりに剛速球投げてんのにお前には見えないのかって不満があるじゃないその剛速球の投げ合いでね口分解しちゃったっていう、ね、知り上がりさんと組ましたいねどうなんかねすごい話になってきますはいじゃあちょっとこの辺で夏目の目いきたいと思います、はい、夏目さんお願いします立派だわはいまずですね多分70年代を引きずってるということで言うとですねまず貧乏ですねただこの時点の貧乏はですねそれ以前の漫画道にちょっと出てきたような歌唱劇画のような貧乏とちょっと違うんですこの人たちはどちらかというとポリシーに従って貧乏しているので結果的に貧乏になっているので ある意味思想的な貧乏ないし趣味の貧乏ですね、この辺がちょっと70年代ではないけどこの辺は川口海事で、こちらに寄ってくださいこの顔は明らかに大友克洋ですね、そういう要素がありますそれから70年代の劇画ということで言うと宮屋的な風景が出てきます図の2ですね、一巻の28ページこれは本当に懐かしい懐かしいよこれはね70年代初期に宮屋が書いてみんなびっくりしたという書き方ですね、初期の川口海事や上村和夫という絵が図の3になります3巻になりますが、
この美意識ですね。これはもう、これそうです、ね、言うってこれもそうですね、でこれがまたでも田中さんうまいというかよく書けるんだよね。で、図の4に行きます。僕はこれ感心したんですが、この女性ですね、このすっぴんの OL さん、これ安倍晋一ですね。分かりにくいかもしれないけど、ちょっと安倍晋一の線だと思います。でこの後この人化粧して出てくるんですけど、化粧してる顔がちゃんと違うんですね。だからこの辺は僕は結構感心しました。でこれが安倍晋だとすればですね、図の5、70年代における60年代のなんていうか、教習、まずスカジーですね。そして、スカジー流れで横浜が出てきます。図の6ですか。図の6の横浜、これは横浜がなぜ出てくるかというと、60年代においては悪事は横浜で行われたからですね。で横浜が、まあ、やっぱり出てきたという感じで出てくると。でまあ、基本的に日活アクションなわけです。で日活アクションも出てきます。頭脳7、3巻なんですが、この辺で古い映画館が出てきて、このポスターに日活アクションと、ヤクザ映画が出てくると。もう本当に70年代、でこの辺に象徴されてくるわけです。で向こう銀幕の向こう側の夢みたいなものがあって、多分ですねフェリーニだとか寺山修司の混沌のイメージがあったんだと思いますが、向こう側とこちら側ということで言うと、先ほども言いましたけれども、海外から帰ってくると、そこにはですね今ひどいことになってしまった日本の革命運動の海外に出ていった人たちがいるわけですね。その変革イメージが帰ってくるという形になりますが、ではこの主人公、この物語の主人公の見た海外の理想のイメージは何どうであったかと、図の8に行きます。これですね、なんだかどこだかよく分からないです。アジアのどっかです。でとにかく見知らぬ花が咲き乱れたところに氷が降り、虹が見えたと。でこれが多分ですね原点のようにして描かれます。それ以上の説明がないんですね。とにかくここで感動したのだというのが原点として提出されます。ではここに支えられて日本の現実にいる彼らの現実のイメージはどうか。図の9ですね。これがこちら側の現実です。つまり、貧乏と社会不適格者というのがこちら側のイメージになります。でここで踏ん張るというようなことになります。だ要するにですね、変革のイメージと貧窮というのが結びついているわけです。でそこの裏側に昔は第三世界と言いましたけども、発展途上国の混沌とかいうのが結びついているというイメージがこの物語の背後にはおそらくあります。これは明らかに70年頃の変革のイメージだろうと思います。そして、こちら側に変化が起きます。まず、図の10、4巻にあたりになりますとですね、殿下の宝刀のレゲエが出てきます。というか4巻までよく待ったと思いますけど、ここでレゲエが出てきます。ついに出たかやっと出た。つまり原点のイメージがやっぱりレゲエに収束していくわけですね。あるいはロックですね。でここで初めてこの4巻のこの時点で初めてですね、ハチスカの年齢が判明します。40歳。つまりこの辺がですね、作者の何か思いがあったんだろうと思います。40歳を超えるという、その辺が年齢的なボーダーだったのではないかと思われます。そしてこの時点では原点は音楽、ロックでありレゲエでありブルーハースでありハングリーな反抗というイメージになります。そして、しかし風景は変化しています。図の11、自分探しのようなことを始めた時に見つける風景がこれです。白っぽく抜けています。で、これを見た時に何をイメージするかというのが次の見開きに現れます。図の12、これです。もうほとんどアングラ演劇です。下山年長ですね。つまりこの混沌を彼は原始していたわけです。それは無理だろうというふうなことをつい言ってしまいますが、言い換えればあちら側というのは秩序であり資本制社会であり時代そのものである。で40歳を超えたということを書いたときにですね、何が起きたかというと、その80年代後半という現実の時代とこの物語が出会っちゃうわけです。
でそこで向こうと対決せざるを得なくなって実際に象徴する人物と対決していくわけですが、まず主人公の変化を見ますと図の13、最初の方のハチスカの絵ですがこの人ですね最初のハチスカはこういう顔をしています。鋭い顔をしていて耳が小さくて後ろに隠れています。若干藤竜也系です。そしてつまりヤクザというか流れ者というかの象徴的な顔をしていました。図の14に行きます。これがコミカルになってきます。耳がでかくなります。でこの要するにですね物語の進展とは別にコミカルな顔になっていく要素があります。そして向こう側のを象徴する人物との対決場面図の15、6巻になりますがこれになるとですねこれ非常にシリアスな緊迫した場面なんですがこのプロポーションを見てください。若干ギャグが入っております。これはですねやっぱりその絵がちょっと裏切っていく場面なんですね。この辺が興味深いところです。そして最終的には図の16ハチスカはどうなるかというとこうなります。つまり福山用事になっちゃうわけですね。海外に逃げずに最後まで戦おうとして戦った後こうなるんですがこれはこれでなんかある意味守備一貫してるなというふうに思いました。以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。もう明日のジョーのように燃え尽きてるわけですからね。段階でかっこいいです。はい、ファックス言ってください。はい、福岡県男性33歳の方からいただきました。まさにその世代僕の10代後半はこの作品とともにありました。よし、自分の生き方にまで踏み込んできた漫画は今に至るもこれだけです。ニール・ヤングもボブ・マーレーもブルーハーツもみんなハチスカに教わりました。当時はバブルが全盛を迎えようとしており高校の友人たちも右曲がりのダンディを片手におしゃれな東京生活に浮かれていました。そうか、右曲がりのダンディーか。そんな彼らを尻目にむさぼるようにボーダーを読んでいた昼休みの風景が今でも懐かしく思い返されます。ありがとうございます。今何してんでしょうね。それから、ペンネーム風博士さん38歳の方、男なら一度は行ってみたい。数々の名台詞に心を燃えたぎらせながら毎週読んでいました。しかし今ではすっかりあちら側の人間になってしまいました。ハチスカさん ごめんなさいって書いてある。謝んなくていいです。それは、はい、それから千葉県の鈴木さん38歳の方、無意こそが過激を実践し続けた私はとうとうお坊さんになってしまいました。それもすごいな。そういうことなのか。これであちら側のあちら側でもない境界線上の危ないやつ真のボーダーになることができました。めでたしめでたし。それはどうか。お坊さんはどっちかというとあちら側やと思うな。ねえ、宗教は税金払わんでええし。今の風博士っていうのは、風博士っていうのはつまり、カリブマレーのキャラクターを俺が借りて、そうそう、自分の漫画に風博士ってキャラクターで使ってたから、ね、石川漫画のキャラにしてあるんですね、うん、風博士って。でもなんか右曲がりのダンディと同世代の時代やったと思うと、ね、やっぱりそういう意味ではかなりこの漫画は考えた熱いね。そうだね、あの右曲がりのダンディってカスみたいな漫画だったからね。まただよ。いやあれは江口たちのただの盗作だったからね。まあそうですよね。江口たちも怒ってたし俺も怒ってたし、あいつはひどいよ。江口久志の絵を横に置いて全く同じ返したからね。あれはちょっと、人間としていかがなものかっていう、ある意味根性入ってますよ、うん、いや田中明をね、うん、初めて、いや田中明の話もしたいんだけど、うん、田中明を初めて見たのはね、うん、ヤングコミックだったんだよ、はい、ヤングコミックってのは、まあ、この番組見てる人は散々出てきてるから知ってると思うけど、はい、前世紀が70年代から80年代にかけての、うん、マニアックな漫画がいっぱい載って、マニア読者、マニアックな漫画家の憧れの的だった、うん、もうみんな読んでたし、書き手はみんなあそこで連載もしたいと思ってたとこだったんだけど、そこに、うん、出てきて下北フォービートソルジャーっていうオリジナル書いて、これ副編集長の加計さんっていう人がね、これ劇場村塾にいた新人なんだけど、うん、面白いんだよって言って持ってきて見たら絵は下手だったんだけどね、うん、かっこいいんだよ、うん、ね、誰にも似てない絵で、まあ、似てるっていうか大友の影響はあるんだけど、うん、真似じゃないんだよね、うん、影響と真似やっぱ違うからね、うん、かっこいい絵でね、でストーリーとかのエピソードの作り方はね面白いんだよ、うん、価値観の置き方みたいなのがね、うん、独自のものがあって、うん、こいつはかっこいいなと思って、うん、だから最初本当に最初から見てたんだけどね、うん、すごい好きだったな。 今はもうシャモとかね、あの辺ですごく上手くなっちゃったけど、単行本の表紙見るとね、うん、
1巻目2巻目ちょっと羽根さん、はいはい、1巻目2巻目がね当時のこのボーダー連載の頃の絵なんだよ、うんうん、でこれが今 の, あ の, こ, のこれとこれが、はい当時の絵 ね, ねこれがね多分3巻から以降は、ね、今の絵なんだよ、うん、もう全然変わってるんだよね、うんうん、さこの頃だって十分うまかったんだけど最近のね絵は凄みがあってね、うん、うまいんだよ。田中さん自身の代表作ってやっぱ普通の漫画読んでる人でもシャモだっていう形にやっぱなるでしょうけどね。そうだね、シャモはね、確かに3巻の表紙は確かにシャモにちょっと近いですね、うん、深みが出てきてるというか、ね、だからこれはもう今の絵だからね、うん、そうでしょうね。でカリブさんってほら谷口二郎さんと組んだり、うん、川口海二さんと組んだりいろんな人と組んでらっしゃいますね、うん、いやでもね、うん、さっき言った谷口二郎さんとか川口海二さんとか、うん、あの組んでても川口海二さんの作品って思えへんかったわ、うん、やっぱカリブさんカリブさんやな。いやほんま谷口二郎さんと組んでもカリブさんやっぱその辺梶原一騎に近いもんね。梶原一騎梶原一騎に近いもんね。そう思うわ。それ原作者というよりは思想家でしょ、うん、でその思想でもう漫画家も釈服しちゃうし読者も釈服しちゃうわけでしょ、うん、いや今なんで田中明夫の話したかっていうと、うん、多分このままだとカリブマレーの話だけで済んじゃうなと思ったんでちょっと挟んどいたんだけどね。でも川口さんと組んだ時だとやっぱねあの良くも悪くもすごくなんていうのかな舌触り良くなるっていうか綺麗になっちゃうんですよね、うん、で谷口さんのところは、うん、ああいう感じじゃないですか、うん、ゴツゴツじゃないですか、うん、ちょうどいい、うん、いい塩梅じゃないかな。田村慎と組んだ時なかったっけ、うん、田村慎と組んだ時なかったっけ、うん、それすごいな、うん、まあギャグというかなんていうかね、うんうん、まあ面白くなかったけどでもなんかねカリブマレーっぽかったでしょ。そうだ、ね、田村慎と組んですら、うん、あのだからやっぱ強調しておきたいのはさっき夏目さんもおっしゃったと思うけどこれやっぱギャグ漫画なんですよ当時の読まれ方としても、うんうん、熱いからギャグなんですよね、うん、そこの文脈間違うとなんだ梶原一家っていうのを思う人いるかもしれないけどでもねそうじゃないのこれギャグ漫画でもギャグとして読み飛ばすなっていう作者のメッセージがまだいや読み飛ばせないですよ。やっぱギャグ漫画やというには、うん、この五感のあの例のこれだけの質問が上がるのあの連載で読んでてこれ改めて読むんだけど連載で読んだ時に毎週ね、うん、読んだ時にこのブルーハーツの曲だけをずっと聴いてるっていうところで、うん、これ全部で8ページブルーハーツの曲を全編として終わるというのはこれすごいや10ページかこれ全部で終わらない歌までいくからこれすごいよ。いやこれ毎週アクション読んでてこれありなんって思ったもん。でも本気なんだよね。本気や。いや僕はブルーハーツ好きやからいいねんけどでもこれであの毎週の週刊のうちのページの半分はこれで終わってしまうから確信犯なんだ。確信犯なんよねここまで来たら。昔ほら正木森が隅べた1ページっていうのがあったけど、まあ、あれと同じだよな、うん、それが見せたいんだよな、うん、そうでしょうね、うん、見せたいんでしょうね。これはすごかったな。でもねこれやられたらねやっぱり聞きたくなるわな、うんうん、あいやいやでもこれはやっぱり、うん、これを見た瞬間にもうブルーハーツというやつは一生聞かなくてもいいよもう俺の中のブルーハーツはボーダーで終わっていいやって思っていや俺ね言っておきたいことが一つあって、うん、俺がこの中で一番好きなのは実は陣野さんなんだ。いいよね、うん、あれ一番いい俺キャラクターいい、ね、俺にとってはね斉藤さんじゃないの。いや斉藤さんは割とまあありがちなんだけど陣野、うん、さんが好きで空気銃打っちゃう人あと海さんみたいな顔してるなんだけどね。切ないちょっと切ない、うん、この人ね出なくなっちゃうじゃない、うん、途中でね多分ね生かせなかったんだと思うんだよな、うんうん、たまに出てきてよかったんだよね、うん、戻ってきてね、うん、だから本当はだから斉藤さん斉藤さんじゃないやなんだっけ陣野さん陣野さ さん多分ね途中でオールマイティになっちゃったから使えなかったんだろうね、うん、あと須藤さんが好きでさの元刑事の探偵須藤さんだっけ、うん、いや実はね今回ねボーダーやるって言ったからあ困ったなっていうのがあったことあったんだよ、ね、このボーダーの連載が原因で俺とカリブと関川は絶縁してるんだよ、うん、ってか俺とカリブはまあ絶縁でまでいかなかったけど、うん、ちょっと俺もちょっとムッとしたし、うん、関川とカリブはこれっきり絶縁した、うんうん、それはねカリブが、ボーダーの、ね、単行本に入ってない幻の一本っていうのがあってね、うん90話第90話、うん、だから、田舎から女の子が出てきて結婚するとかしないとかあの鼻のでかい子ね、うん、あの頃なんだけどなんかいきなりね番外編これ俺なんだよこれ関川夏夫なんだよ、うん、せっかさん似てる いきなりねこの二人が主役の漫画を一本書いちゃったんだよ。なるほど。それはちょっとひどいちょっと問題あるよな、うん、いきなりボーダーじゃないんだよボーダーって書いてあるんだけど、うん
でこの中で、まあ、俺と関川夏夫が、まあ、かなりむちゃくちゃにされて、まあ、見せないけど、まあ、ブリーフ一枚で、踊り踊ったりするんだけど、うん、つまり、まあ、人格攻撃をしてるわけだ、うん、でそれはカリブはね多分、半分は冗談だった、うん、カリブは、編集に責められて、うん、編集から聞いた話では、うん、編集に責められて、うん、石子だってやってるじゃないかって言ったそうだ、うん、俺が、まあ、つまり風博士って名前で、うん、カリブを出したりさ、フロムケってエッセイみたいな漫画の中でカリブマレーのことをちょっと揶揄したり、うん、まあ、それも冗談なんだけど、うん、っていうのと同じことをやってるつもりだったんだけどちょっとこれはやりすぎた、うん、それからもう一つ、カリブが関川に対する思いと関川がカリブに対する思いとの温度差みたいなのがかなりあって、うん、まあ、ちょっとね屈折してる部分も多分あった、うん、まあ、その辺はあんまり突っ込んで、来たくなかったんで、うん、両方にそんなに、突っ込んでは聞いてないんだけども、うん、まあ、その場にいたものとしてはそういう印象があった、うん、で、まあ、かなり失礼な漫画を描いてしまったんだよな、うん、でそれもね含めてねカリブマレーなんだよ、うん、だから俺はねこれはかなり不愉快な回だった石川さん的にはね、うん、でセックはもっと不愉快だと思うし、うん、俺は不愉快な回だったんだけどでもまあそれもカリブだよなというところがあった、うん、だから、まあ、この後何年かして会った時には別に、うんうん、まあ、この後も仲良くしようなとは言わなかったけども、うん、まあ、別に、まあ、まあいいやと思う程度ではあったんだけど、まあ、とにかくそういう悲しい事件があった、うん、その悲しい事件を平気で起こしてっていうかその平気でこんなものを書いてしまえるカリブではあるんだよなこの時代にね、うん、この時代にさそういうのってだんだんなくなってきてんだよ、まあ、つまり楽屋落ちというか、うん、いや楽屋落ちじゃなくてね、うん、例えばこうみんなで酒飲んでて、今この隣にいるグループ誰かぶん殴ったら大騒ぎになって面白いだろうなと思っても殴るやついないじゃない、うん、こいつはこの時殴っちゃったんだよな、うん、でそれやるやつも当時いなかったんだけど、うん、カリブはそれやって、まあ、殴られて俺はちょっと迷惑だったんだけど、うん、でもまあそれも含めてカリブかなっていう気は、うん、まあ、今はしてる、うん、十数年経った今はしてるね、うん、まあ、関川は多分思ってないと思うけど、ね、今でも、うん、という、まあ、これねちゃんと話すと1時間ぐらいかかるんで、まあ、ごく大雑把に端折っていってしまうとそんなことがあったんだよな、うん、夏目さんあれですか、もうさっきも最初もおっしゃったけどこの時代すでにもうこれははっきり言ってえっていうぐらいのズレがあったわけじゃないですか、表現としてもモチーフとしてもね、うんうん、でもなんだろう、いわゆるその、まあ、これアクションですよね、うん、アクションという場だったから可能だったところないですか、それはあるんじゃないかな、うんうん、アクションって、ね、やっぱりそういう意味では、編集者にもそういう体質があったと思う、うんうん、元は会社にもあったような気がする、うん、70年80年代のアクションヤングコミックは面白かったよね、うんうん、アクションがだから読んでたっていうのありますよね、ある意味連載誌、ああそうね、うん、他の例えばスピリッツに、うん、当時乗るわけないだろうけど乗ったとしてもスピリッツとかは絶対考えられへんかと思う、うん、いやそんなことないんだよ、あのスピリッツ創刊当時は各種の頃ね、創刊号って俺と東秀夫とカリブマレーと谷口二郎なんだよ、うん、で売れなかったんだよやっぱりね、売れなくてその辺全部切って今スピリッツになって売れるようになったんだ、だから右曲がりのダンディでしょ、あれはモーニングあモーニングか、よくでもあの、まあ、さっきあちら側こちら側でキーワードがあったんですけど、うん、ここなんかあんまり書いてないんですけど明らかにあるのがなんか本物って考え方ありますよね、あ世の中には本物 1% の本物があって、うん、99% の偽物がその本物を見えにくしてるんだっていう世界観があってね、うん、本田和之のようなね、なんかねそれはいや本田和之かどうか知らないけどもそれは僕にはねすごい馴染めなかった、うん、なんかその 1% の本物のために 99% の偽物を糾弾したらこの世の中のなんだろう人の現に生きてる人たちの 99% はダメだってことになっちゃうじゃんかと、うん、で現にこの漫画の中でも自分はダメな人間だというふうに主人公たちは言いながらもね、うん、その幸せにこのまあ漫画の中で言うんだったら、まあ、無意に生きてるというか、うん、平和に生きてる人に対する強烈な蔑みがあるんですよ、うん、もちろんそれはあの劣等感の裏返しなんだろうけども、うん、原作者が持っている、うん、なんか一般大衆に対する、ね、蔑みとかね、うん、それによる優越感みたいなものがもう本当に嫌でしょうがなかった、うん、だからその本物を守るために偽物なんか攻撃していいんだと、うん、でニューミュージックを聴いてるやつは聴いてるやつをバカにしてやると、うん、なんでかというとお前らが聴いてるものはクズだしそんなことを喜んで聴いてるお前らもクズだって言ってるメッセージが、ね、ものすごい鬱陶しかった、う
いや、それはね、重要なことだと思う、うん、俺は多分その今岡田さんが言った、うん、あの本物があってだよ、下げ住んでる場所にあの多分一時期俺はいたんだよ、うん、年代的にそうなんだよ、はい、でそれをダメだこりゃと思って、うん、一生懸命切り崩して、うん、あのだから堂々と俺はあちら側にいたって言えるんだよね、うん、だってその方がまともだったんだよ、うんね、であのニューミュージックっていうのは大衆に受けるっていうことで、うん、それにはちゃんと価値も意味もあるんだっていう場所にこれをが連載されてた頃俺はいたんだよね、うん、だからあの別にこの作品をねあの、うん、悪いとは全然思わないし俺は面白いと思うし、うん、あのさっきも言ったように感動はしたけれども、うん、あの居場所的にはやっぱり違うので、うん、そういう視点をやっぱり持っているべきだろうと思うよね。説明するとそれって本当にあの旧来のインテリのパラダイムなんですよ、うん、要するに文字がやっぱ中心にあって、うん、それ以下はやっぱ序列があってっていう世界観の中で自分作ってきた人々の価値観っていうのは、うん、もちろんカリブさんももちろん典型的にある意味そうだと思うけども、今岡田さん言ったようなある種の大衆蔑視みたいなも構造的に持ってるんですよね、うん、ところが今我々そうじゃないじゃないですか。売れるものにはもちろんそれなりには意味があるわけだし、うん、っていう形でフラットに見れるようになったってこれはすごく風通し良くなっていいことなんだけども、うん、俺なんかどうしてもこだわるのはじゃあ自分にとってどうって話ですよね、うんうんうん、だからってその何でもいいですよ、ニューミュージックでも何でも聞いてるやつバカにはしないし、あそりゃそうだろうと思う、うんうん、それなりになんか内実あるだろうと思うんだけども、じゃあ自分自身の価値観としてどうって時に問い詰めるとね、また別なものがあったりもするわけですよ。もうそれは漫画やわで語れる領域ではなくなってきちゃう。俺でもね、この件で大月さんと話すとここから先1時間かかるよ。ここに線があるんですよ、やっぱ岡田さんとは。いや、どう考えてもそんなにない。僕と大月さんの中にあるんじゃなくて、僕とか大月さんとかこのメンバーの心の中にあるだけであって、うん、両方に行けるわけでしょ、うん、はっきり言っちゃえば、うん、これを読んで感動できるっていうことは、うん、で同時にこれを読んで嫌だと思えるということは、それが両方あるからいけるんであって、自分の個人の中にボーダーがあって、だからお前はあっち側だ俺はこっち側だって僕は嫌だって言ってたのは、個人の中にあるものをそういうふうに分けるのが嫌だったんです、ね、うん、でも大衆蔑視のね、あのガリムネマネさんの考え方あるやんか、明らかにさっき言ったみたいにもうアルフィー聞いてもダメだとか言うけど、あのあそこまで線引きしてそれを叩きつけてね、ずっと持ち続ける剛速球を投げるね、パワーが多分岡田君には嫌がられて、うん、多分大月さんにはなんかこう、でも僕が読んでてこれを読んでた時にその剛速球になんかこう胸がざわつくものがあるのが、うん、このざわつき感が僕は好きやね、うん、すごい、うん、ね、分かります。だからね、ここまでだからこれエネルギーいるやん、この系統のメッセージ。いや、うっかり読めないですよ、うっかり読めないし、うん、両方なんですよ、つまり自分の中にボーダーがあってどっちにもあるっていうことは、どっちもあることの劣等感みたいなのがあって、こんな風に純粋に生きなきゃいけないんじゃないかという、なんかね、やっぱり劣等感はあるわけですよ。いや、あるある、それはあるよね。70年代ぐらいの頃ってさ、罪悪感だな。70年代ぐらいの頃ってね、あのちょっとあのこう、まともに意識持ってる人はみんな向こう側に、向こう側って反対か、うん、あの彼岸に行きたいと思ってる、そういう意識を持ってるんだよ、うんうん、でも80年代になったり90年代になったり、まあ、現在になってくるともう、ね、その辺はね、まあ、なんていうのかな、アウフヘーベンしてしまって、うんうん、なんていうんだ日本語で、わかんねえや。あのアウフヘーベンで昔流行ったんだよな、塩ね、もうわかんねえだろ。まあ、でもう向こうとこっちはね、今は普通に行き来できるようになってるんだよね、うんうんうん、今向こうに行ってるからよくないとこっちだからどうっていうことじゃなくて、うん、向こうに行ったりこっちに行ったりするできる価値観になってきてるんだよな。逆に今10代読むと違う読み方しちゃいそうな気がして、ある意味怖い気もします。いや、だからね、選別したりね、断定したりすることっていうのは快感なんですよ、うん、でそれは警戒しなきゃいけないの、うん、だけど大月さんが言ってるのは、うん、倫理というのはあるじゃないの、うん、っていうことでしょ。そこです。でそれはね、確かにそうなの、うん、だけどそれ以上はね、これは1時間かかります。で普遍化することも俺は必要ないと思うしね、うん、ただそういうの持ってるやつはいるよっていう話ですよ、ね、この頃70年代ってね、やっぱそういう意識はやっぱすごく強烈だったよ、うん、俺昔さ、新井由実がデビューした頃にね、マット由実ね、うん、いや今のマット由実がデビューした頃、うん、1枚目のアルバム聞いて、飛行機雲だ、これ、うん、この子っていいよなって、当時の、うん、昔女房がいたんだけど俺、うん、当時の女房に行ったら、はい、プチブルのあんたにはぴったりねって言われたよ。すごい母ちゃんですね、当時。その頃は、今まで聞いた一番いい石川さんです。その頃もすでにあちら側におったんや。その頃はそういう意識持ってるやつ、強烈持ってるやつたくさんいた、普通にいたんだよね、うん、あるいは、うん、それこそ普通の女性でもそういうのを思ってたわけです。そうそう、でも飛行機も良かったよ、あのアルバムは。、はい、
まあ、ちょっと女房は文頭だったけどね聞いてない聞いてない聞いてない今のは僕説明しなきゃ分かんなくなっちゃうどんどん分からん分からん今日は70年代番犬の雰囲気だねいやなんか感動しますでもね僕夏目さんがこれギャグ漫画でしょって言ったけど僕当時読んだ26ぐらいの時の精神状態はそんなにギャグ漫画という認識はなかったねギャグではないよ、ね、なかったねギャグって言い方ちょっと誤解を生むけど、ね、この間これ改めてまとめて読んだ時に、うん、ようできたギャグ漫画やなと思いましたもん、ね、今から言えるわけねだからそれは今の現在の精神状態とかと、うん、そうそうものすごくだからそういう意味でガリブレさんはものすごく人の精神状態踏み込んでくるなというのはありましたねはい、というわけで今回のシリーズなんかこれで終わっちゃうのかないやなんか明け方まで喋りなきゃ、はい、じゃあ次回 BS 漫画屋は9月27日からということですお楽しみお願いします、はい、あとはじゃあなんもうないんか、うん、まあ、はい、ないですよというわけで今回もありがとうございます1回ぐらい俺に誕生日おめでとうって言うたらどうやねん今日岡田さん誕生日もうあと何十秒かで俺終わってしまうと本当にあの今僕らはどちら側なんですかいや絶対こちら側だと思うこちら側